セッションでは宇都宮亮さんにご登壇いただきます。グーテンベルク解体新書ということでお話しいただきたいと思います。宇都宮さんは株式会社一休のソフトウェアエンジニアで、普段は JavaScript によるリッチな UI の開発や WordPress による自社メディアサイト開発のサポート等をなさっています。このセッションでは WordPress 5.0 で導入される新エディター、グーテンベルクに使われているリアクトをはじめ、バベルやウェブパック等の技術の紹介を通して、グーテンベルクをカスタマイズするプラグインの開発のポイントを詳しくご紹介いただきます。それでは宇都宮さん、よろしくお願いいたします。では、始めさせていただきます。最初に軽く自己紹介をさせてください。で、株式会社一休という宿泊事業とかをやっている会社で、フロントエンドエンジニア、ウェブの、画面を作る仕事をしています。主な仕事は一休 .com という宿泊予約サイトの UI 開発とか、あとは一休コンシェルジュという、ワードプレス製の自社メディアがありまして、そちらの改善の手伝い、技術サポートとかをしています。で、一休コンシェルジュが結構最近パフォーマンスを改善して、なんかかなり早くなったので、なんかワードプレスサイトでこんぐらい早いサイトができるんだなっていうのを見てみ、なんか見ていただけるとすごい嬉しいです。で、今日のアジェンダなんですが、グーテンベルクというワードプレスの新しいエディターが今度導入されます。で、これがどういう技術でできているかっていうのと、あとはそれを踏まえた上でグーテンベルクの機能を拡張していくにはどういう技術を使っていけばいいのかっていう、そういうお話をします。で、今日は、グーテンベルクでワードプレスがどう変わるかとか、グーテンベルクに、ワードプレス開発者はどう備えるかとか、そういう話は僕は正直あまり分かってなくてできないので、グーテンベルクの技術的な側面だけをなんか集中的にお話ししようと思います。よろしくお願いします。で、まずグーテンベルク、これグーテンベルクの GitHub リポジトリなんですけど、ここでなんかグーテンベルクのソースコードのうち、どれくらいの割合がどの言語で占められているかっていうのが、見ることができます。で、グーテンベルクは今はちょっと後で、今後 WordPress 5.0 になったらプラグインじゃなくなるかもしれないんですけど、今のところは WordPress プラグインとして実装されています。で、ただし WordPress プラグインなんだけど、ほとんどのコードが JavaScript でできています。で、グーテンベルクが使っている JavaScript という言語なんですけど、ちょっとこれおさらいしていきます。で、ウェブブラウザで動く、唯一のプログラミング言語が JavaScript です。で、 JavaScript っていうのはエクマインターナショナルという団体が仕様を作っていて、で、この仕様のことをエクマスクリプトと呼びます。で、 ES3 とか ES5 とか結構聞いたことある方もいらっしゃると思うんですけど、2015年以降は ES6 というバージョンだったのが、なんか2015っていう名前になって、よくは ES2015、2016、2017で、最新が2018です。で、このエクマスクリプトなんですが、ブラウザでこの仕様が、ブラウザでエクマスクリプトの、エクマスクリプトの仕様策定にはプロセスがあって、まずこういう仕様をなんかやってみようっていう提案があり、それを実際にブラウザで、例えば Chrome とか Firefox とかで実際に実装してみて、で、それがなんかこの仕様でいけるねってなったら、本格的にその標準化というか、ちゃんとした仕様として策定されるというプロセスになってます。なので ES2018、今年の6月に出たバージョンなんですけど、この主要な機能は最新ブラウザであれば基本的に全部動作します。ただし IE11、多分日本でもまだシェア2割ぐらい残ってると思うんですけど、これに関してはもう完全にバージョンアップ止まっているので、 ES5 でしか動きません。なので、ちょっとウェブ開発においてはその IE11 でいろいろちょっと辛いところがあるんですけど、その話は置いておきます。で、JavaScript 開発で、ちょっと前だと jQuery を使って、jQuery プラグインを入れてとか、そういう開発が多かったと思うんですけど、最近はもうちょっと細かいライブラリを、インストールして使うような開発が多くなっています。で、具体的にはその NPM というパッケージマネージャーがあって、これを使って、ライブラリの管理をするのが、最近の JavaScript 開発の一般的な、開発方法になってきています。で、その時に、NPM はそのパッケージ JSON というファイルがあるので、このファイルを見ることで Gutenberg がどういうライブラリを使っているかが分かります。で、どういうライブラリを使っているかが分かれば、なんか大体全体的な仕組みが
見えてくるので、まず最初にそこから見ていきます。で、グーテンベルクのパッケージ JSON、まあ、ちょっとこれリンク貼ってるんですけど、実物は今表示しません。で、具体的にどういうライブラリを使っているかというと、まず一番重要なのが React.js です。で、その他にも、まあ、WordPress は昔から jQuery を使っているので、jQuery も、グーテンベルクの中でどれくらい使っているかは別として、Dependencies、動作に必要なライブラリには列挙されています。あとは WordPress の独自 JS ライブラリも結構あって、その辺は @WordPress という、ネームスペースの下から参照できます。で、その他に開発時にどういうライブラリを使っているかっていうので、DevDependencies というのがあって、でここに今先ほどちょっとお話あったと思うんですけど、バベルとか Webpack とかその辺のいろいろな開発用ライブラリがあります。で、まず React.js から。で、React.js でも、Web 開発やっている方なら何かしら聞いたことはある方が多いと思うんですけど、 Facebook が2013年だってな、その頃に出した、UI ライブラリで、今ではもう、最も人気のある JavaScript ライブラリの一つになっています。で、NPM でインストール、ダウンロードされた回数だと、もう jQuery を抜いていて、1位かどうかちょっと自信がないんですけど、まあ、Angular とか Vue.js とか他の JavaScript フレームワークとかを含めても、一番人気があるライブラリの一つです。まあ、ちょっと NPM、jQuery だと、NPM 関係なく CDN とかから使っている人も多いと思うんで、なんか、これをもって React が一番とは言い切れないんですけど、まあ、React はもう、最新というよりはデファクトになりつつあるライブラリかなと思ってます。で、グーテンベルクは、まあ、ちょっと紆余曲折あったんですけど、今は React.js で作られています。で、 React.js にはどういう特徴があるかというと、まあ、例えばグーテンベルクって触ったことのある方結構もうすでにいらっしゃると思うんですけど、複雑な UI です。で、あれを jQuery で作るのはかなり大変なんですが、React はコンポーネントという単位で、振る舞いと見た目を管理す、まとめて管理することができて、でこの辺はその Web コンポーネントっていう、まだブラウザで完全には実装されていない仕様を参考にした、設計なんですけど、このコンポーネントという単位で、例えばブロック、段落とか画像とかそういうものをブロックという単位にまとめ、コンポーネントという単位にまとめることで、開発の効率を上げているというか、メンテナンスしやすい構造にすることができます。で、 React.js のサンプルコード、ちょっとこれ、なんか今まで JavaScript を書いてきた方の中でもなんじゃこれって思う人も結構いると思うんですけど、まず、使っている構文としては ES2015 のクラス構文というものを使っています。これはなんか使わなくてもいいんですけど、ちょっとサンプルコードを短くするために使っています。で、あともう一つ、最大の特徴が、これ JavaScript なんですけど、この中にいきなり HTML が出てきます。で、これを何と呼ぶかというと、あれちょっとこれ飛ばしますね。なんかちょっと割と細かい話なので、さっきみたいなJavaScript の中に HTML を書く構文のことを JSX と呼びます。で、これは React 独自のもので、他のフレームワークでも、JSX を使えるものはあります。例えば Vue.js とかは JSX を使え、ライブラリを入れれば使えます。で、 JSX は、HTML が直接書けるというのが最大の特徴で、それ以外の点では普通の HTML と同じ、あ、じゃない、 JavaScript と同じです。で、どういうことかっていうと、まあ、なんかこの HTML を出力する部分を除いては、普通の if 文とか for 文とか、JavaScript のコードを使って最終的なユーザーに見せる HTML を組み立てていくことができるっていうところです。で、ただしこの JSX、ブラウザで直接実行できるコードにはなっていません。で、 Facebook はまあブラウザとか作ってないんで、これはブラウザで動くようになる未来はないと思います。なので、これをブラウザで動く JavaScript に変換する必要が出てきます。で、そこで登場するのがこのバベルというツールです。で、バベルというのは何をするかっていうと、JavaScript を、まあ、JSX が JavaScript って言えるかちょっと微妙なんですけど、トランスパイアというある言語で書かれた言語というか、JavaScript の中で、例えば特定のバージョンから別のバージョンに変換するとか、そういう変換処理を行うソフトウェアです。で、React を使う場合、まあ、JSX を使うことが多いので、その場合はバベルを使って JSX のコードを JavaScript に変換して、
最終的にユーザーに配信します。で、グーテンベルクでもバベルを使っています。で、JSX によるトランスパイルが実際にどのように行われるかっていうと、まあ、これがサンプルコードなんですけど、一番上がまず JSX で書いたコードです。で、この段階では普通のというか、JavaScript の中に HTML がなんかいきなり書かれている状態になっています。で、これをバベルを使ってトランスパイルするとどうなるかっていうと、さっきの HTML、H1 とかで囲まれている部分が React Create Element という関数の呼び出しに変換されます。で、Create Element の第一引数にタグの名前で、第二引数が属性で、今回 H1 は何もないので null を渡しています。最後が中のコンテンツで、ここに Hello World ってやっておくと、まあ、上の、JSX のコードと同じ、意味合いになります。なので、バベルがやってくれるのは、この上のコードを下のコードに変換するっていうことをやってくれます。あと、ちょっとグーテンベルクの違うところとしては、React は Create Element っていう関数を用意してるんですけど、これをさらにグーテンベルクではラップしていて、 WP グローバル変数に、グーテンベルクを使っていると、グローバル window.wp っていうところに、なんかいろんなそのグーテンベルク用の、ライブラリが定義されています。その中の WP エレメントっていうのを使うと、通常の React と同じ Create Element っていう API で Gutenberg 用の Create Element 関数を呼び出すことができます。この辺ちょっと違いはあるんですけど、ほとんど React の API と同じように使うことができます。で、 Create Element、 なんかその JSX を使わなくても実は手書きすることができます。ただ、こんな感じでネストした JSX もクリエイトエレメントで表現できるんですけど、まあ、こんな感じでそのなんか関数呼び出しをどんどんネストさせていくというかなり辛いコードになってしまうので、基本的にはこっちの JSX を使ったコードの方が、まあ、良い、メンテナンスしやすいかなと思ってます。あとは、まあ、先ほど紹介があった Webpack について。で、 Webpack って何かっていうと、モジュールシステムというものを IE11 とかの古いブラウザでも動くようにするライブラリです。で、バベルとセットで使うことが多いって書いてるんですけど、これは何でかっていうと、 Webpack はそのある JS を別のファイルにまとめるっていうことをしてくれるツールで、まあ、それによっていろんなことが実現できる。そのうちの一つにバベルによる、トランスファイルもあります。で、モジュールシステム、先ほど、まあ、Webpack を使う理由としてモジュールシステムが実現できるというのを挙げたんですが、まあ、そもそも今までの JavaScript 開発って、まあ、今までのというか jQuery 時代の、JavaScript 開発は基本的にそのライブラリがグローバルに定義されていて、まあ、例えば jQuery であれば、グローバル変数としてダラーとかjQuery とかが定義されていて、それを使ってプログラムを書いていくっていうスタイルだったと思うんですけど、そうではなくて、そのグローバルには定義しない、代わりに外から読み込んで必要なものだけを使うっていう、そういう仕様がこのモジュールシステムというものです。で、 PHP 書いたことのある人なら、リクワイアとかインクルードとかって使ったことあると思うんですけど、それと同じものです。ちょっとだけ違うのは、ES2015 のモジュールシステムはインポートっていう読み込み文だけではなくて、エクスポートというそのこのファイルからはこの関数が使えるよとか、そういう、この外に出すものを宣言できるようになっています。ただ、まあ、それを除いてはほぼ PHP のリクワイアインクルードと同じです。で、Chrome とかの最新版ではもう動くようになっています。ただし IE11 では動かないので、 Webpack を使って、動作するように変換する必要があります。で、モジュールバンドラ、Webpack というのは複数の JS ファイルを1つの JS ファイルにまとめる機能を持っているツールです。で、先ほどそのグローバルに定義した JavaScript ではなくて、なんかローカルというか各ファイルから自分が使うファイルを呼び出すような方式になるってお話をしたんですけど、まあ、これ1つの JS ファイルにまとまることで、なんかその JS ファイルの中で、例えばなんだろう、バンドル .js というものの中に、まあ、jQuery とか React とか Moment.js とかいろんなものが入っていれば、そのファイルの中から探してくれば、今自分のプログラムに必要なライブラリーはどれかっていうのを、解析することができるので、なので、まあ、モジュールバンドラが、モジュールシステム
の、土台になっているというのはそういう理由です。で、このモジュール、バンドラ、ウェブパックもグーテンベルクでは使っています。で、あとこれはちょっと若干マニアックな話なんですけど、リアクト開発でなんかフラックスとかリダックスとかっていう、ライブラリとかなんかアーキテクチャパターンのお話を聞いたことがある方もいると思うんですけど、まあグーテンベルクのプラグイン開発に関して言えば、フラックスは必須ではないです。で、グーテンベルク自身は、リダックスとかかなりヘビーに使っているんですが、プラグインは、まあ、僕も一つ書いてみたんですけど、そんなにこう複雑な状態を持たないのであれば、そもそもフラックスとかリダックスはいらないので、最初はまずリアクトに集中して、学習してみるといいかなと思います。で、はい、ここまで、グーテンベルクがどういう技術を使っているかっていうお話を、まあ、一回まとめると、グーテンベルクってワードプレスプラグイン、今はワードプレスプラグインになっていて、で NPM でライブラリ管理してます。で、React.js を使って UI を作っていて、で、バベルとか Webpack を使って、なんかその、まずバベルを使って React をブラウザで動くようにして、Webpack を使ってモジュールシステムとかを動くようにしています。で、まあ、この辺の技術スタックを、自分でもある程度使いながら、Gutenberg のプラグインを開発していく必要があります。で、ただしですね、まあ、これバベルとか Webpack とかトライしたことがあるから分かると思うんですけど、結構、難しいです。で、まあ、僕はプラグイン作ってて思ったのは、最低限知る必要があるのはリアクトと、あとは、グーテンベルクの API、 この2つだけで、 Webpack とかバベルのビルドの仕組みとかは少なくとも今はもうそのツールに任せることができるようになっています。で、具体的に言うと、クリエイトグーテンブロックとか、まあ、いくつかツールも出てきてるんですけど、コマンド一発でグーテンベルクの開発環境、バベルとかウェブパックとかの開発環境を全部作ってくれるツールが出てきています。なので、最初はまずクリエイトグーテンブロックとかその辺のツールを使って、開発環境をセットアップして、で、リアクトに集中してなんか最初覚えていくといいかなと思ってます。で、まあ、リアクトは幸いもう結構、リリースされてから時間が経っているので、学習用のリソースも揃っているし、なんか API の変更も最近だんだんプラスティックのもの減ってきているので、学習するタイミングとしては良いかなと思っています。で、続いてそのグーテンベルクのプラグインをどうやって作っていくかというところをお話しします。で、グーテンベルクって、まあ、使ったことのある方なら分かると思うんですけど、ブロックというものを組み合わせることで、HTML、 最終的な HTML を組み上げていきます。で、このブロックを、自分でも登録することができるようになっています。で、グーテンベルクにはブロック API というものがあり、コアのブロック、例えばパラグラフとかイメージとかも、このブロック API を使って、グーテンベルクになんかこういうブロックがあるよっていうのを認識させています。で、コアのブロック結構なんか実装参考にあるので、一回眺めてみるのもありかなと思います。で、実際にブロックってどうやって書くのって言うと、まあ、こんな感じで、まあ、ちょっとインポートはさっきお話しした外から Hello ブロックっていうファイルを読み込んでいるところなんですけど、まずブロックを登録するにはウィンドウの下にある WP っていうグローバル変数からブロックスのレジスターブロックタイプっていう関数を呼び出します。で、こいつに、まあ、第1引数は名前で、第2引数でブロックとしての動作を定義します。で、アトリビューツっていうのは後ほどお話しするんですけど、ブロックが持つメタデータです。例えば段落の中央寄せなの か、 なんか右寄せなのかとか、そういうデータとかです。で、あとブロックの、特に重要な API としてはエディットとセーブってやつがあります。で、エディットはブロックの初回表示、先ほどの、これでいうところのなんか、例えばこの辺を押した時にブロックがここに追加されるんですけど、その時の表示を決める関数です。で、それだけではなくて、データベースにすでになんかブロックが保存されているときは、データベースに保存されているデータからブロックを復元するっていうこともします。なので、このエディットがまず、一つ重要な関数です。で、もう一つ重要な関数としてセーブっていうのがあって、で、このセーブっていう関数が返した値がデータベースに保存されます。なので、最終、ライフサイクルの話、ちょっと
と飛ばすんですが、ブロックのライフサイクルという話があり、まあ、エディットで最初に初期状態を表示します。でそれからユーザーがなんかそのブロックの中に、例えばパラグラフであれば文字を書き込んでいったり色を設定したりして、で最終的にユーザーが保存ボタンをポチッと押すと、そのデータがデータベースに保存されます。でこういうふうな流れで、ブロックのデータはなんか編集されて保存されていきます。でこのブロックの実際の実装に関してはもう完全にリアクトです。で、ちょっとだけ違うのはなんかこのブロックスの中にアトリビュートとかあるんですけど、まあ、この辺は、そんなにこう深い話では、今日はちょっと深い話はしません。で、ブロックはほぼリアクトで作ります。で、この会場にいる方は割とそのエンジニア的な方が多いと思うので、多少関心があると思う記事データの保存形式についてお話しします。で先ほどデータベースに保存するってお話ししたんですけど、具体的にどうやって保存されるかっていうと、ワードプレスの記事データは WP ポストというテーブルのポストコンテントというカラムに保存されます。でこれは今のクラシックエディタというか原稿エディタでも同じです。ただしグーテンベルクの場合は、通常の HTML に加えてメタデータをコメントに埋め込みます。で具体的にどうなるかっていうと、まあ、ちょっとこれこの設計が良いのかというのはすごいいろいろな議論があったんですけど、まあ、こんな感じでブロックであることを区切るコメントが入って、そしてこれとか画像のブロックなんですけど、画像の実際の URL はなんかこの辺に JSON で URL がほにゃららみたいな感じで埋め込まれてます。でこんな感じのデータがポストコンテントに保存されます。でただしこれはユーザーに最終的に配信される HTML ではなくて、ユーザーに配信される段階では先ほどのコメントとかは全部消えます。あとはメタデータとかも、取り除かれるし、でメタデータが表示に必要であればそれを使って描画がされます。で最終的な HTML はこんな感じの普通のクリーンな HTML になります。で記事の描画に関しては、サーバーサイド PHP だけが使われて、リアクトは記事の編集画面には使うんですけど、記事の実際の表示レンダリングには使いません。あ、ただし、まあ、JS を別途使うことは可能です。でライフサイクルは先ほどお話したので飛ばします。で、アトリビューツっていうのがそのグーテンベルクのちょっと難しいところで、例えば先ほどエディットで初期状態を復元する必要があるってお話をしたんですけど、HTML のコンテンツだけじゃなくて、そのコンテンツを表示するために必要なデータを全部エディットで、使えるような形でセーブし、メタデータとして保存しておく必要があります。でその辺の API がこのアトリビューツとセットアトリビューツというもので、アトリビューツで定義した属性は、セットアトリビューツで定義、保存することができて、で最終的にアトリビューツはセーブのタイミングでデータベースに JSON のメタデータとしてコメントの中に埋め込まれて保存されます。でこのアトリビューツの定義が結構そのグーテンベルクのブロック開発の肝かなと思っていて、なんか多分そのいろんなデータを詰め込みすぎるとなんかすごいことで記事が重くなったりとかすごいことになってしまうし、逆にデータが足りないとちゃんと復元できなくてブロックが壊れちゃうとか、そういうことが、まあ、実際開発していて起きました。あとは、ちょっとそのこれはプラグインを選ぶときに、まあ、自分でプラグイン作るときも重要なんですけど、プラグインを選ぶときにも重要な概念として、静的ブロックと動的ブロックというものがあります。で静的ブロックというのは先ほどのセーブのタイミングで全部コンテンツが決まります。この静的ブロックは一度保存されたらもうそれ以降は表示ちゃんとできるのは保証されているので、まあ、そんなに悩むことはないんですけど、もう一つその動的ブロックというものがあって、これは、例えばその現在時刻を表示するブロックとかだと、まあ、そもそもセーブのタイミングでは決まらないので、その実際に記事を表示するタイミングで PHP で、現在時刻を取得して表示する必要があります。そういう機能を持つ動的ブロックというものがあって、で動的ブロックは、注意が必要なのがプラグインがアインストールされると動かなくなってしまって、しかも表示も崩れる可能性があるというところですね。なので、プラグインを導入するときに、ブロックを提供してくれるプラグインを導入するときには、
それがその動的ブロックだったら、結構そのプラグインと一蓮托生になる可能性があるというのは認識しておく必要があるかなと思ってます。あ、ちょっとこの辺先に話しちゃいましたね。で、まあ、プラグインが提供しているブロックがを使った後にそのプラグインをアインストールしたらどうなるかっていうと、で、まあ、これ僕が個人的に作ったそのアフィリエイトリンクを貼るブロックの、アインストールされている時の状態なんですけど、こんな感じでクラシックブロックというものに化けます。で、このクラシックブロックって何かっていうと、通常のブロックとしての機能はなくて、なんかクラシックエディターのテキスト編集みたいな感じで HTML を編集することができるだけのブロックになります。なので、まあ最悪でもそのこのクラシックブロックに化けるので、なんかプラグイン、特定のプラグインをアインストールしたらいきなりなんかいろんなものが壊れるっていうことはそんなにないんですけど、動的ブロックだと壊れる可能性があります。まあ、そこだけちょっと注意が必要です。あとは、Twitter の埋め込みとかって JavaScript も使ってるんですけど、その辺は、まあ、確実に壊れるので、その辺ちょっとこうどのプラグインを使うかっていうのは若干慎重な考慮が必要かなと思ってます。で、Gutenberg、もうこれ最後のスライドなんですけど、Gutenberg プラグイン、そのなんか特殊なところはほとんどなくて、まあ、プラグイン書いたことある方は分かると思うんですけど、まあ、これがプラグインのインデックス PHP とか、なんかそのエントリーポイントになる、PHP ファイルです。で、ここに、まあ、アッドアクションっていう、関数を呼んで、で、新しく追加されているフックとして NQ ブロックエディターアセットっていうのがあるので、ここに、自分の自作したプラグインのブロックのパスを書いて、で、まあ、ちょっとこの辺あまり覚えてないんですけど、なんかこのブロックが使う API とかを定義して書いておくと、この JS を Gutenberg が読み込んでくれて、なんか自分が書いたプラグイン、自分が書いたブロックが Gutenberg の上で呼び出し可能になります。で、はい、ちょっと早いんですがまとめです。Gutenberg、さまざまな JavaScript ライブラリで実装されています。で、この辺は、実はそのワードプレスの開発だと jQuery を使うことが多いと思うんですけど、ウェブアプリケーションの開発では割とこう定番になってきているような技術で実装されています。なので、まあ、そのウェブのフロントエンドの定番の技術を身につけることで、Gutenberg の対応プラグインを作っていくことができます。で、まあ、最後にちょっと引用です。で、これは2015年のワードキャンプ US だったと思うんですけど、そこでマット・マレメングっていうワードプレスの創設者の人が言った、なんかそのワードプレス開発者に今後求めることとして、Learn JavaScript Deeply って言っていて、まあ、もっとこうワードプレスはもっと JavaScript を使っていくから、まあ、みんなもこう JavaScript を学んでこうすごいものを作っていこうって、そういうお話です。以上で、まあ、僕のお話は終わりです。ご清聴ありがとうございました。質疑応答に移りたいと思います。会場の皆様で質問がある方は挙手をお願いいたします。私はマイクを持ってそちらに伺いますので、挙手をお願いいたします。はい、ありがとうございます。先ほど、保存されたデータ、それぞれのブロックでのデータが保存されて、コメントの形で展開されてました。最終的にあれを書き出す段階で、パースというか構文解釈がされて、それぞれのブロックに変換されるとか、ブロックの本来の表示になると思うんですけども、そのデータというのは何回か試してみたんですが、スタイルシートは使っているものがミニファイされて一つのファイルに なったんですけど、 HTML については例えばキャッシュされるとかいうことはないんでしょうか。毎回大量のブロックが処理されたらかなり時間がかかるかなって思ってるんですけど、正直わからないんですけど、おそらく今の実装ではなんかキャッシュとかはしてないと思います。なので、コンテンツが多いと今のワードプレスよりも新しいGutenbergの、コンテンツの方が特に分量が多いときに描画が遅くなってしまう可能性はあるかなと思います。ちょっと
その辺はグーテンベルク の、 その特にサーバーサイドのコードを見てみればなんか分かるかもしれないですけど、今の段階では分からないです。ありがとうございました。他にはありませんか。他にご質問のある方いらっしゃいませんでしょうか。よろしいですか。はい、あとネットワーキングルームなどの方にはいらっしゃいますか。あ、はい、ではこの後ご質問のある方はですね、宇都宮さんまだネットワーキングルームの方にいらっしゃるそうですので、そちらの方にお越しください。それでは改めまして宇都宮さんありがとうございました。こちらお伝えしました。